77年前、広島と長崎に原子爆弾が投下されました。原爆を体験した人の高齢化が進む中、被爆者とその子ども世代が共に体験を語り継ぐ団体が結成され、岡山市北区で初めての会合が開かれました。世界情勢が混迷を極める中、改めて核なき世界を訴えます。2世としてしっかり考え方を持って、皆さん世間に訴えるなり、後世に伝えていく必要がありますね。広島や長崎で被爆した人を親に持つ岡山在住の被爆2世らによる岡山県原爆被爆社会2世部会です。おととし発足し、新型コロナの影響で延期が続いていましたが、このほど初めての会合が開かれました。ロシアのウクライナ侵攻に危機感を強めています。核を使ったらもうダメですよ。だから使わさないですると。原爆を経験した人は高齢化の一途をたどっています。そこで被爆した人と2世とで手を取り合い、二度と悲劇を繰り返してはならないという思いを伝えていこうと結成したのが被爆社会2世部会です。高齢化した被爆者に残された時間はわずかです。力のある限り平和を願う皆様と共に、核兵器も戦争もない世界に向かって歩み続け活動してまいります。多くの命を奪った原子爆弾。会合には幼い頃被爆した人も訪れ、自らの体験を2世に伝えます。大きな防空壕へ飛び込んだんですよ。横になって、黒い水が入ってきてね、防空壕の中にもう真っ黒なんですよ。ウクライナ情勢など世界に暗雲が立ち込める中、二世らは核の悲劇を繰り返させてはいけないと使命感を強めています。被爆者を親に持つ被爆二世としても、一人の人間としても、そういう核兵器使用はやめてほしいと、とどめさせることはとっても大事だし、私たちの使命でもあるかな。私も2世ですからね、別に今そう力込めて話したけど、決して自分が本当に体験したわけじゃないでしょ。でもその体験を聞いたときに、ここに来たわけですね。被爆者に変わるなんてことは絶対ありえないから、そのままを正直に語るってことがね、やっぱり継承の形だと思います。今となっては数少なくなった被爆者の生の声を受け継ぎ、次の世代に伝えていく被爆社会2世部会です。